なんですね。そこは、はい、じゃあそれが指導この当時の、はい、うん、あの大衆人ご有名にしてっていう言葉は、うん、その当時おっしゃったことは事実なので否定もしません、うんうん、でも、はい、それってじゃあご有名位牌ですよね。だって大衆人様はもう時を待つべきのみで、うん、ね、明らかにだって構成をしなければ主の立あ構成が立なあのこういうご意味の会が立たないわけですから、うん、この昭和40年 で、はい、でまだ条件も何も整ってない構成もしてない状況の中で、うん、学会だけが有名、うん、ご有名の会談っていう、あ、ごめんなさい、これコピーないですかね。やばいです。じゃあ、うん、これは間違ってるとね、いやいやいや、だからそれは別に否定しませんよ。それをおっしゃってるわけでしょ、うん、時のご法師商人が、ね、だから自分はこれを見て、うん、最初にあ、おかしなこと言ってるねと、じゃあそういうことを言うような、はい、ね、ホストであり宗門の体制であればこれは信じることはできませんねっていうのが僕の見解ですよね、はい、で、中島さんが最初に言ったように、うん、じゃあ僕をやらさせたい、審査したいっていうんだったら、うん、そのこういう発言をしてしまった人たちのこれが全部違うということをちゃんと説明できるんですよ、はいはい、もちろんです。で でも今の説明でいくと、うん、否定はしませんって言われたら、うん、そんな答えになってないじゃないですかって。なんでですか、うん、だってその時に、うん、おっしゃってる言葉なんですよね。変わっちゃっていいんですか。だからこそ歴代勝利にちゃんと一貫触れんじゃないですか。っていうのは昭和47年の4月に小本堂の意義について封印を出されてますよね、はい、ここに載ってますよね、はい、途中までですよ、はい、まあ最後になんか言ってるのが分かったんですよ、この次の項目、ね、時が至らないから趣味の形にすると、はい、現時にあっては未だ方々のと大きがゆえに、うん、アンチの本門会談の第五本尊は後悔せず、うん、墨壇は蔵の形式を持って荘厳し奉るなり、うん、と述べられ、本門会談に関する抗議を示されて州内の和合同室は図られた、うん、で、そもそもご有名の会談、会談って意味わかりますでしょ、うん、そう、樹海ですね、樹海の場合ですね。そうですね、会談ですよね。その字の階段の今じゃその、まあ、今おっしゃった、ね、話を変えないです、うん、聞こえる聞きたい、はいはいはい、これもやっぱり聞くと、うん、やっぱり50回受けてないでしょ、うん、でもすかさず50回の御門が御所に知ってますよねって、でそこをパンパンって出すことだね。でそれはパンとこれ出すとこれまた元に戻ってもらって、樹海っていうのが上から10番目ぐらいのところがある。でこれバーンと出すと御所にあるから、で、この中で一番まず強烈なのは2番目だね。今人より仏心に至るまで受持を受けずんば成仏はあるべからざるなりって、うん、もう明らかにこれは五次会を指してるわけだよ、うん、これも知ってなきゃダメなの。俺もこうどんどん書いてるけど、一番パンチ力のあるのは何かっていう常に見てて、短い間にこう素早く叩かなければ相手に ゆとりを与えちゃうわけだよね、うん、だからこれを開いて漫然と上からずっと読んでダメなんだよ。そうなんだよね。そう。そうなんですよ。だからやっぱり読み込んでってさ、うん、一番どれが効くのかなっていうのをつかんとかないと、そうするとね、この2番目なんです。恩公聞き書きは知ってますよね。これいちいちね、相手に、恩公、御所はもちろん、まあまあ、あんまり読んでないと思うけども、恩公聞き書きぐらいは知ってますよね、ぐらいに、こう、小馬鹿にするわけですよ。それだけで動揺してくるから、知りませんとか読んでませんとか必要ありませんとか、まあ言ってくる。大事なことが書いてあるんですよって。なぜ先生がこれ読ませないのか、こういうことが書いてあるからですよ。つっといて、今人より今、南明法蓮華経あれども、今人より仏心に至るまでの授持を受けずんば、成仏はあるべからざるなり。じゃあ50回受けなかったら絶対成仏しないって言ってるじゃないですかって大聖人様が。どう思いますかこれは。あと50回受けた？受けてないよね。ただ南無法蓮華経あると思う、うん、南無法蓮華経をどんなに唱えてもね、今人より仏師に至るまで50回も知ってますって今の現状の。知らない、知ってる、知らないですよね、どっちでもいいわ。だから、ね、まさにこの通りなんですよ、うん、今人より仏師に至るまで二千尺門の蛇法蛇師の蛇儀を捨てて法華本門の消防将棋の将棋そう保ち立てますよ。いやいや、これが50回もまさにそのことを大将に仰せになって、うん、その呪事要は50回受けなかったら成仏できないって、あなた絶対成仏しないって言われてるんですよ。だから大乗人の弟子旦那の旦那になってないんですあなたっていう、まずこれも結構聞くって言ってましたね。そうですね、うん、まあそれは聞きますよ、うん、ただクセクソめんどくさいやつは、うん、実はこれはちょっと気をつけておいてね、堀道光商人が、うんうんうん、富士
日光商人なんとかって 長編があるんだよね、大作が。その正殿だ、富士日光商人正殿かな、うんうん、そこにその古来から五樹会というものが存在していなかったっていうような文書があるんですよ。で、結構で、で最近になって決まったみたいな。でもそれは、うん、その本当の決まり方ではなくて、もっとそのちゃんとして決めるべきだっていうような文書があるんだよね。でこれを出してくる場合がある。このレベルだと、この今回のレベルだと。でそれをどう返すかっていうと、うん、いやでもその同じ日光商人がとこう持ってって、うんうん、この下のところに殴るわけ、うん、これ浅井先生の本に書いてあったんですよと。その同じ日光商人がこうおっしゃってるんですよ。本寺の本門会談大本大本門会談本尊安置の宝蔵を持ってしばらくこれに当て樹海石海等の儀を執行すっておっしゃってるんですよ。この樹海があるって芸家がおっしゃって、土日光商人がおっしゃってるじゃないですかって。だからこれはあれだね、そのまああなたが出してきた文章も確かに存在するけれども、同じ方が樹海をこうやって認め存在してると認めてるんだから、あの西光商人のお墓行って聞いてきなよって言ってやるんです。お墓行って聞いてきなって、うん、寮に平存だよだからここはね、そこ、まあ、そこまでやってくるやつは、まあ、学会は結構そこを持ってきて、うん、日蓮召集の五樹会なんかめげてんだぜって言うんですよ。で戸田先生とかがその宗門に五樹会を作らせたんだぜっつって、うん、まあそういう邪難がもともとあるわけだから、おそらく学会の邪難を使う、そうだ、みんなパクって使うから、そうなんそうなんだからね、このくらいの面倒くさい連中はそこで返してくるかもしれない。うん、まあでも最終的にはあれじゃないですかね、あの御所でしょって、やっぱり、うんうんうん、いや御所って相手にさ、この場合さ、堀西公商人のそういう解説のこといくら言ったって、うん、最終的には御所が正しいんでしょって、もうそこへもう押し切るしかない。でこれはそのご住職にも聞いたんですよ、うん、その樹海門がねなかったっていうふうに堀内公証人その応戦があるけど、うん、ここはどうかわしたらいいんですかねって言ったら、うーん、そこは難しいですね結局押し切るしかないじゃないですかそうなんだよね、ある意味そうでね、うん、正直言うとね、堀内公証人のその解釈っていうのは結構日見上人の疑問視してるところが随所にあるんですよ、うん、で俺もね読んでてね、いやこれちょっと書きすぎじゃねえかとか思うところやっぱあるの、何箇所もやっぱりお一人でずとこう計算されてたでしょ。だから割とその検証する人があんまりいないまんま、うん、ご自分のこう研究だけでこうずっとやってっちゃった部分があって、全部残ってるのもね、書物として。そうなの。だから今になるとそれこそ言い出しはみ出しの部分もある、うん、で間違いが指摘されてるところはっきりされてるところあるね。日清商人の問題もそうじゃん。堀西公商人は日清商人は完全に動物したってこう思い込んじゃってるわけですよ。 あったね、そんなの。でもあれはよくよく検証していくと、うん、そんな事実はなくて、うん、堀西公証人のただの、まあ、一種のこう、まあ、ちょっと思い込みやったっていう、うん、要はだからあれですよね、あの学会でいうバージョンの川辺メモと同じような感じってことだよね。だからそういうふうに自分自身はこういうふうに思い書き込んどいて一応置いといたっていう。いやでもないんだよ、意識的にやっぱり堀西公証人がもうご自分の意思を持ってこうだと断定したところが後になって、いやそれはもっと計算が進んだらその間違いだったっていうふうにひっくり返されてるところって何箇所もあるんだよね。だからその五樹会がなかったっていうその部分だってそういうことの部分かもしれないし、ただ我々としてはそれは芸家しか言えないことであって我々は絶対言えないから、うん、だって事実さ、あの再連坊にだって五樹会受けてるっていう文書をここに挙げてあるじゃないですか。妙法の本宴会をもって辞職勘定をせしめ立てまつる者なりって、この辞職を得るの人いかでか現在なりとも妙悪の仏と上手だらんって、現実に大聖人様が再連坊にご受会してるっていう事実として書いてあるじゃないですか。だから堀西公証人は確かにそういうのをお書きになってやったとしても最終的に正しいのは御所でしょって。でもこれでもう力技で押し切っていくしかないと。
まあでもいいよ、信じなくていい、これでいいんだよね。あの納得させようっていくと苦しいから、うん、もう君はいい、別に50回いらないと思って、いや、一応行けばいいじゃないですかって。私、こんなやだよって言うよ。50回のない難民を放り抜けだって、とかって。そうやって、こう、まあ、笑ってやる。ある意味ね、うん、その正面切って分かんないやつには、いや、もう信じてなくたっていいですよ。私はこの大聖人の根人より物心に至るまで保つや否やという樹海の言語、上にちゃんとあるからね、樹字の言語なりで。だからこれに同じ1841ページに根人より物心に至るまで保つや否やという樹字の言語なりってあって、さらに1843ページに根人より物心に至るまでの樹字を受け継ぐばってことは、これまさに、まさに我々にもの五樹海門と同じなんて。根人より物心に至るまで保つやいなや、保ち立てまつるべしと。750年前からほぼほぼ原型がここにあったっていう事実がここにあるんだ。私はこれを信じる。で、私は受けた。受けた上でお題目を唱えてるし、あなたは受けない。受けない題目を唱えている。成仏できない。あ、信じてもらう。いいね、その言い方いい、うん、これはね、かえってムカつく、腹立つ、あなたはいいのよ、あなたには信じてもらわなくていいですよって、あるべきことだ、僕は言ってるだけだから信じれる信じないのね、それは既婚の問題だから、前世の業の問題だしって言ってやれ、これを信じようと思わない人、ああそうですか、一服しますか、こんな感じで